2手よし。非常時の記憶があると思って3おはようございます。おはようございます。よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。はい。こちらが出動準備室。消防隊が着る服、資機材がかけられてます。2交代制で勤務してるんで、1係2係の2人分収納しています。よし。よし。背負いバンドよし。腰バンドよし飛びかけ。よし。ヘルメットとこれマスクマスクですねで、はい緊急呼吸器、ズボンはい、とあと靴ですねそうですね。何キロぐらいあるんですか？だいたい全部合わせて20キロぐらい20キロ。はい一番最初来た時どうでした？ちょっとかなりしんどかったですね立ってるだけでもどうですか？これで行く場合は基本的に今おっしゃったような火事、はいあとはガスの災害ってあるんですよ。ガス漏れしてますとか、だからガス漏れしてるイコール爆発の可能性があるんで、この格好で基本的には出動です。はい。この、ガンタイプのノズル、クワドラノズルっていうやつが、屋内侵入するときに、使うタイプのなんですけど、でこっちの太い方のホース、これが家庭室まで伸ばしていく。でこっちの分岐管に結合して、こういう形で、こっちが65ミリあります。で、あっちで40ミリ。これで放水をしていくってことですね。これが水が止まる向きでこれを手前に引くとバーッと出るんですね。ガンと水が出る形ですねでこのタイプは水をこうスプレー状に飛ばすものとあとはここを回すとまっすぐとストレートの放水ができるなるほど。そうですね水が出るとその反動力っていって後ろに引っ張られるような力は働くので、前にしっかりと体重をかけて吹っ飛ばされないようにマックスで1分間に470リッターまで出すことできるんですけれども470リッターまでいくとちょっと1人で持てないので360リッターまでだったら1人で扱いますこれを使って何かを切るっていう。そうですね、ドアとかシャッターとかパイプとかも切れますし、ソーパルブよし、チョークです。おーよしこれ切る際はこの面とかを下ろして火花が結構飛び散るんでホース取り出します。
現場まで距離があるときにこのホースターを使って水を他の車両に届けたりします。40ミリの細いホースをつけて放水するための道具であったり、太いホースから直接放水するためのノズルがついたりします。こんな感じで。コースそのものもでかい。全部でかい。あと1メーター。いいっすか。はいはい、です。ここがしっかり動くのかっていうのと、オープンとシャットってあるんですけれども、ちゃんと水が出る状態のオープンになっているかどうかと、あとはオープンになったままで水が漏れていることがあるので、ここが水上がってきてロースしてないかどうかっていうのを確認してます。日消防署の管内全部いろんな区で分けて、消火栓全て開けて異常がないかっていうのをそれぞれ3ヶ月ごとに担当区回して確認していってます。何箇所ぐらいやるんですか？だいたい1つの担当区で100個以上はあるので、そこを2人かないし3人まで3人かで分かれて全て開けるって形です。今日はね撮影あるんでゆっくり回ってるんですけど、これ走って回ってます。大体走ってもう時間がな決まってるから、今日はだから特別サービスです。僕がいるからちょっとゆっくりしても特らって別サービス、はい、いつもダッシュで走ってますね。よろしくお願いします。西消防署の確実勤務の人らが執務する場所になってます。普段は、ここ9時から9時まで24時間で勤務しまして、下にガレージにあります消防車に災害があったら乗っていって対応するという形ですね。それ以外の時は、災害があった後の報告書の作成であったりとか、日々の隊員の訓練であったりをします。本部が言ってるかもしれない。腹かかれちゃう。基本的に消防隊とか救急隊っていうのは24時間勤務しますので、ご飯食べたりお風呂入ったり寝たりもするんですよ。で基本的にはここがお風呂入ったり仮眠するところになってます。女性の方専用のフロアみたいなのがあります。これがお風呂です。緊張するやろ、森岡。こんな撮影掃除で撮影されたことないです。どうやって磨いたらいいやろ。どこ磨こうって。どこ磨こうって。今日シャワーかけて終わろう。ぬめってるところだけ撮ったらええよとかできへんもんな。撮影やな。撮影や。想像より大きいですか。浴槽とか想像と比べて。そうですね、ちょっと思ってたより大きいし、そうですね。消防の仕事を覚えるのと同時にこの掃除とか覚えるような、職員の皆さんが快適に過ごしていただけるように。風呂入ってる時に
指令になったりとかもするんで、ちょっとびしょびしょなりながらびしょびしょのまんま着替えて着替えて。本当に落ち着く時ってないですね、実際ね。そうですね、寝てる時もなったりもするんで、リラックスはできないって感じですね。健康担当の方、健康担当の方。ピカピカになりました。以上。あ、多分はい。あ、よかった。いつもより頑張ってる感じです。やっぱりいつもより頑張っていつも通りかな。いつも通り。いつもより近い。いやいや、冗談です。気合い入れていつも通りやらせてもらいました。面白い。水を出す塗水口って言われるのがここになるんですけど、ここにホースを接続して燃えてる家までホースを伸ばして、運転手がもう現場ではこの機関員といいまして、このパネルボタンでこのゲージを確認しながら、放水開始の隊長の指示があれば、水をここを開けて送水していくような形になります。うわー、初めてですね。うわー、こんな感じなんですね。最新食堂だとかサイレンとか鳴らしたりとか、その車両の隊長が乗車してます。災害点のナビとかがついてまして、指令センターと無線を交わしながら緊急通行するので通行優先してくださいっていうようなアナウンスしながら、この呼吸器を背負って現場到着して、ですぐに着いたら活動を始めるっていう。もし第一先着する隊でしたら、走行中に煙が上がってれば煙を確認したとか、周期確認したとか、指令センターに発信することで他の現場に向かってる車両もこれは燃えてる現場やぞっていうのを理解してもらえると。じゃあ隊長さんはもうめちゃくちゃ忙しいわけですね。忙しいです。なのでもうちょっともう手に負えんなっていう場合には、後ろにも無線機の受話器と誘導のマイクもついてますんで、隊員にちょっと車両の安全確認のためちょっと誘導マイク使ってくれとか、そういうのはあるんですけど。これはちょっと貴重な体験ですね。よいしょ。うわ、これはすぐにいろんなものがあるんで、全くそんな乗用車みたいな、全然もう、足はもうとりあえず伸ばせないですね。そうですね。こんな感じか。救急車が出動します。ご注意ください。救急車が出動します。ご注意ください。救急車が出動します。ご注意ください。今からどういった訓練ですか？今からですね、この高部3メーターある高部なんですけど、それを4人で飛び越えて、ではしご7メーターのはしごを登って、でロープが張られてるんですけれども、そのロープを4人で渡りきって、で最後7メーターから降下します。ロープだけで隊員が地上に緊急脱出という感じで。
降下するっていうその一連の、訓練をやっていきたいと思いますので、はい、よろしくお願いします。障害突破訓練行います。行こう。準備よし。よい。障害突破訓練行います。よしよし。ゴー。準備よし。よい。レイ、ここ。はい。前の方が後ろの人を持ち上げる土台になります。よーい、バンってかかると前の人が走り出して、手を土台になります。で、後ろの人がこの土台に向かってで、そこでこのように手に足を乗せて登るんですけど、その時にこの土台の方が反発をすることで、どんどん突き上げる。そうですね。反動を使ってこのような形でしっかりブレーキをして降りる感じです。はい。3番目に登るのが僕で、4番目の方がこっちの方になります。今前の2人が上がりました。次に僕が登ります。すみません。で、足をそのまま差し出す。足を残します。あ、なるほど。この足に捕まると。はい。いくよ。上まで行くよ。はい。この力を合わせて。すごい。で、1人残らず全員突破しましたっていう状態です。はい。せいの。よいしょ。1、2、1、よし。ちょっと早すぎてゆっくり渡りましたか。一回早すぎます。何本でも飛ばしてもらいます。何十本も飛んでるんでいつも。何十本も飛んでる。さあ、ターン、選手です。よいしょ。1、2、1、よし。誰です。歩み直し。もう一回やらせてもらえますか。もう一回皆さんの動きもあったし、もう一回今の動きさせてもらっていいですか。ターン、せいの。よいしょ。よし。よし。もう一回。はい。よし。
車と歩行者の交通事故です。男性1名が負傷している模様。出動してください。わかりますか？わかります分かった目開けてください。意識レベル1さ。はい。呼吸は発動あるのでドア開通しています。さあ。安心してくださいね。呼吸脈拍の確認。呼吸は浅く速い。脈は弱く速い。酸素リザーバー付きフェイスマスクにて10リッター酸素投与。頭部明らかな外傷なし。触りますね。痛くないですか？痛くないです。気腸変形出血なし。顔面部明らかな外傷なし。触りますね。頸部明らかな外傷なし。平常脈土調なし。胸部明らかな外傷なし。ちょっと首だけ固定しますね。胸郭運動左右差なし。痛くないですか？痛くないです痛くないですか？こっち触りますよ。痛いです左肺座礁、肋骨骨折疑い。腹部明らかな外傷なし。腹部膨流なし。痛くないですか？痛くないです痛くないですか？痛くないです痛くないですか？握ってください。離してください。ログロールで実施します。いきます。1、2、3。離します。離します。はい、いきます。1、2、3。年齢は男性22歳。22歳。受傷時の記憶はあるとのことです。はい。もう少し頑張ってください。頭固定していきます。1、2、3。1、2、3。1、2、3。よし。収容します。はい。1、2、3。ベルトで固定します。1、2、3。足 OK。ベル OK。1、2、3訓練終了。まず倒れてる人の周りに、車が来ないかとか危なくないかの確認をします、で周囲が安全であれば次頭側から近づきます、頭側から近づいて、頭部保持をして首を動かないようにします、でこの時に声をかけて意識の状態を確認します。で分かりますか？わかります。分かったら目を開けてください、はい。この状態で意識レベルは1桁、で発語があるので気道は開通してます。で次に呼吸と脈拍の確認をするんですけど、体調がするので隊員に頭部保持を交代してもらいます。頭部保持交代してください。はい、はい、1、2、3、1、2、3、次に呼吸と脈拍の確認をします。呼吸は浅く速いで、脈は弱く速い。この状態で酸素投与をします。呼吸が浅く速いというのと、脈が弱く速いということでショック状態と判断して、生命に危機が及んでいるということで酸素を投与します。右へ曲がります。ご注意ください。右へ曲がります。
体1日に300件前後ぐらいは119番ここ入ってくるんで、年間でいうと10万から11万件ぐらいここに入ってきます。前に小さく、赤とか青、緑、白とかあるんですけど、赤色になってるのが今緊急出動中の車で、緑色が救急やったら患者さん病院に搬送終わって、消防署に帰ってくる最中で、黄色は今日車検とかで出動できない車で、白が今消防署にいてる車。役割的にはね、前に座ってる人間が119番を取る人間、ここの人間が現場に行ってる消防車救急車と無線のやり取りをする人間、全体の指揮監督をする人間、もう今の責任者、こっちは無線のやり取りをしてます、電話やから1対1っぽいんですけど、こっち側は全員で聞いてます。そうですね、全員で通報内容を聞いて場所を必ず確認してます。一人の人が一人の方を担当して、一人で判断することではなくて、一人の方が受けたら、それが一斉にみんなで聞いて、そうですね、それぞれが、例えば情報収集やったりとか、そうですね、で即座に指令もかけてます。1秒でも早く。もちろんそうですね。救急ですか。救急車向けますね。住所教えてください。はい。病名教えてください。脳梗塞の疑いですね。はい、わかりました。少し何かされてますか？点滴のみですね。はい、わかりました。同情は食べなさいますか？乗員とかしましたんで、大丈夫に行けます。安心してくださいね。皆さんがやっぱ困って119番を鍵で来ているというのはもう大前提ですので、その市民の方、通報されている方に寄り添いながらも1秒でも早く災害住所を特定して車両を出して、でその中でも現場出動隊により詳細な情報を伝えるようには心がけてますね。はい、お願いします。火災現場とかで部隊をこう編成したりで、活動方針を決定したりするためにこの資機材を用意して準備してこう現場を効率よく安全に進めていく部隊になります。災害時に一番見えやすいところ、なおかつ危なくないところにこの色卓を設定していきます。400メガのトランシーバーで、これは現場の活動隊とこの今の指揮本部と連携する資材になっています。どの火災現場でもある？そうですね、建物が燃えています、でなれば基本的にはこの指揮本部は設営するようにします。指令センターやろうか、ほんな俺。活動隊で行くから。了解です。活動隊。ST1 から指揮本部どうぞ。指揮本部です、どうぞ。現在西側、火炎放出中、これより西側の炎症防止のあたるどうぞ。西側火炎です。炎症防止の件了解。現在時刻2時42分です。はい。西1から指揮本部どうぞ。指揮本部です。どうぞ。現在東側は黒煙のみです。なお火事にあっては、確保済み。東側黒煙で火事にあっては確認了解。救助工作1から指揮本部どうぞ。屋内侵入し消火活動を実施する。今から R1 家庭屋内侵入です。こんな感じです。こういう感じですね。実際の情報はやっぱり現場で作業されている隊員さんがどんどん送ってく
来るあ、そうですね。多いわけですね。そうですね。それを見ながら次の指示をこっちから出すっていう形になりますね。例えばなんですけど、今救助隊レスキュー隊が屋内侵入してます。でこれをまた全部の隊に知らせることによって、水を入れることによって環境の変化が起こると救助隊自体が危なくなってしまうので、そういうのも管理したりしています。で実際にはその現場で局面指揮といって局面で指揮をしている隊長がいたり、その隊長から情報を得て、その情報をここでまとめて、でまた各隊に周知するっていうのもこの指揮支援隊の業務になります。まあ、ここにこうなんていうんですかね、その災害のいろんな情報が集まってきて大きな意思決定してで、まあ、災害が動くなんで、ここがしっかりしとったらうまいこと災害現場が回るみたいな、いろんな災害があってきつい決断とかせなあかんんですよ。本当に危ないところに消防隊員生かすってなると、今度消防隊の二次災害じゃないですけど、そんなところの天秤にかけてどういうふうにするのかとかいう決断もここですよ。です。責任もあるし、責任ありますよ、すごい。はい。火災調査って言いまして、火災の原因とか火災によって起きた損害を、調査するっていうのが火災調査の役割になります。はい。基本的には行く道中からもずっと煙の色であったりとか、どっち側が燃えててどっち側が燃えてない、西側が燃えてて東側が燃えてないとかっていうのも見ながら、後で行う現場検証のためにそういう情報も取りながら、もう出動した時から始まっています。このカメラで最初の状況をしっかり抑えるっていうの、あとは炎の噴出状況であったりとか、あとは、部屋の中の行けるところまで行って最初の状況を抑えるっていうので、このカメラが一番重要になってきます。残差って言って、燃えてるものの中から、タバコの吸い殻であったりとか、あとはライターとかですね、掘り起こしっていうんですけど、こういうバケツでその残差を拾って、地道に掘り起こしていくための道具になります。このバケツの中に入れていくんですね。そうですね。こういった、こういうのがあったりとか、こういうので削って、溶着している配線とかを剥がして、そこの配線が原因じゃないのかとかっていうのを消火隊が帰った後に調べたりする業務です。結構じゃあ地道な作業ですね。そうですね。地味ですね。はい。地味なんですけど、なかなか大変なところです。燃えてしまってる家とかっていうのは、図面も作らないといけないので、残ってる家の柱と柱を測って、一から図面を作成したりとか、突き詰めてここだろうっていうところの細かい図面を作ったりとかっていうのも、こういうメジャーとかを使ってやったりしてます。基本的には10人ぐらいで、その大きな火災も小さな火災も対応するっていう形です。同じ火災を起こさない、類似火災を起こさないために原因を究明するっていうところで欠かせない大切な仕事になってます。カンペ全然いらんかったよ。カンペいらんかったです。こっちの方が良かったです。余裕やった。バケツで勝負できひんなと思ってでも一応カンペで書いたことは言うたもんあとは編集うまいことやってた
行ってで1回向こうで止まるんで、あれでこれ片道1本で往復で2本みたいな感じでカウントして50本ぐらいですね、大体平均的に。大丈夫。電気ショック除細動を1回して、気管相関して、ルート確保して、アドレナリン投与したら、心拍再開するという。これ終了開始せな。藤田さん。
あとなんか聞くんで、急に倒れて意識ないですって言ってもらったら。わかりました。60歳男性、奥さんからの救急要請で自宅内で急に倒れて意識がないということで出動します。どうされました？あ、急に倒れたんです。はい。ちょっとやめてもらっていいですか？はい、離れます。呼吸兆候なし、心用意、CPA の模様です。はい、早慶フレーズ、はい、初期波形 VF、ショックします。自分よし、止まってる状態です。酸素よし、周りよし、離れてください。電気ショックします。電気ショックします。最終波形 VF、ショック、心拍し。よし、心拍し、チューブ入れたり、体に入れさせて薬打ったりさせてもらいます。目撃ありの CPA で、60歳の男性で、リズムよし。心やめ換気確認します。聴診器お願いします。OK、OK。ETCO2 40mHg、早慶フレーズ、はい、PA、心膜開始。よし。寸止めよし。コックイ中性。救命センターに今から病院手配しますね。よし、よし。はい、態度あり、心やめ。よし。早慶触れます。ロスクしてます。心拍再開。12誘導心電図及びバイタル測定。はい、訓練終了。バッチリです。バッチリ。どどうでしょう。よかったです。はい。ものすごく緊張しましたね。息が詰まるような感じでした。もう一回どうぞ。やっていいですか？いや。どんどん良くなっていきます。もう一回だけちょっとやっていいですか？もう一回、はい、集中しました。春日何があかんやから。もっと早くしたいっす。今のは良かったと思いますけど、ちょっと多分春日が静脈路確保と、その辺が多分聴取しながら進めてたんで、その辺をもうちょっとうまいことやったらもっと早くできるっていうふうに思ってる。はい。長いなって。こいつ。いらアドリブ入れてきよった。家族さんとの会話っていうのが、スムーズに、1分1秒でも短くするようなために言葉の選び方がどうしても一言多くなってしまうとそれだけ現場滞在時間が長くなるんで、もっと簡潔な言葉で言いたいんですけど、言葉がスラスラ出なかったりとか、逆にそういう言葉に集中していくと主義がおろそかになってしまうのが、よくあることで、自分のちょっと未熟な部分なんですけど、そこがもしできるともう一回やりたいな、納得できるまで。の説明が春日さんはこだわり強いんで、妥協を許さない、自分への妥協を許さない。いいですね。現場でも頼りになる男ですよ。そうですよね。学ぶ意欲とこだわり強い、自分へのポリシーが強い男なんで、僕にも質問攻めくるんで、僕がタジタジなぐらいです。すいません。ありがとうございます。どうされました？急に倒れたんです。ちょっとやめてもらっていいですか？呼吸兆候なし、心膜準備、マスト装着準備。奥さん今、竹上です。心臓医の指示要請です。60歳の男性。一よし。相関部薬剤投与の指示願います。調整も OK です。相関部薬剤投与。パイロットバルーンよ。この病院で見てもらってますか？完了しました。薬剤投与に移ります。左。心カブラスト。40ミリ。11時丸2分相関完了。はい。PA 心膜開始。PA 了解です。投与します。アドレナリン投与。全開的か。全開的かよし。漏れ張りしております。波形は PA に変化して。心拍再開。バイタル12誘導心電図測定。訓練終了。よし。お疲れ様でした。お疲れ様でした。春日の搬送連絡終わるまで。どうしようかな。ちょっとさっきほとんどいいわみたいな。僕も心拍途中でやめれないんで、僕が気づかなかった。CP の模様、心膜準備。マット装着。はい、確認します。佐々木さん、今、心膜開始。初期波形 VF。心膜開始。心膜開始。60歳の25、気管相関実施します。連続心膜開始。連続心膜開始。チューブ挿入。奥さんの目の前で倒れる瞬間を見られているそうです。心拍 OK。
フレーズ PA 島返し非同期で実施。上司居上20名。家族さん、今口の中に管入れて呼吸管理しているのと、体に針刺して薬で心臓、命を助ける活動をしています。はい。送迎触れます、ロスク心拍再開、バイタル測定および12用心電図実施。訓練終了。よし。すまん。やろうか。ごめん。すみません、もう一回だけいいですか。もう一回、はい。すみません。全然大丈夫です。はい。100点がね、出したいですけど、100点って出ないですよね。難しいです。はい、大丈夫です。よろしくお願いします。斉藤兄、新米やね。送迎触れます。現着。どうされました。新米よい、環境装着。電源や装着し携帯でできる限りの解析中です。さあ、救命センター電話します。短期良好。家族さん、すみません、これ持っておいてもらっていいですか。胸骨圧迫の質は良好。じゃあ、ゆうくん、30番。行きましょう。ちょっと置いてきます。何もいらないですね。あれ